どうも皆さんこんにちは。今回はロブロックスのビルドアフォートレジャーをやります。今回の船はミニ四駆カスタムです。ゆっくり動画初めてなんで許してください。もう用意してあります。ロードしています。できました。サムネを撮ります。では乗りましょう。これじゃエンジン壊れそうだから補強します。ではセーブしていきます。では出発。あと睡眠のロブロックス TV チャンネル登録者10人ありがとうございます。これからも、どんどん動画上げていくのでチャンネル登録してない人もチャンネル登録お願いします。ではご視聴ありがとうございました。いや実況するんじゃないの？は？お前誰？ツッコミ担当のゆっくりレ夢ムです。そうかよろしくとか言うと思う？どうも睡眠です。今回からゆっくりでします。ということでよろしく睡眠も登場するよたまに。それだけ？あとミニ四駆操作効かない。どうしてそうなった？どうすんのこれ。いけた。くるくるしてる。妙にこの歯車。威力高い。はまった。今から面白いギャグ言います。布団が吹っ飛んだ。ところ見たことねえ。いやそういうギャグなんだからね。あと面白くない。壊れた。電車ハゲたう。てかここエイムいいな。なんだこの変態パンツ出しは。どうやって投げてるの？オートエイム。逆に天才。はまった。いけた。
これやばいんじゃないの？そうかも。いけたー。あ、落ちた。あー。マジか。リベンジだ。飛んだ。これどうすんの？いけそう。お。よし。何も言うことねえ。変態パンツ出しがいるところやん。
ということで、動画を終わります。チャンネル登録高評価などよろしくお願いします。では、さようなら。